こんにちは、ミラノのアベトーネ6経由で来ています。日中は建物のドアが開いているか、ドアマンが常駐しています。夕方または夜にご到着の場合は、チャットしていただければ、遠隔でドアを開けさせていただきます。建物に入ったらすぐ左に進み、郵便ポストの次の2番目のドアが宿泊施設のドアで、パッドにコードを入力してアクセスします。コードを取得するには、次の手順を完了する必要があります。セルフチェックイン。つまり、到着の約1週間前に、予約者及び同伴者の身分証明書またはパスポートの写真を予約または、Airbnb チャットまたは WhatsApp で送信する必要があります。返信としてエントリーコードが届きます。それは、鍵のセット、私たちに送っていただいた写真のプライバシー受領書、滞在後3日後に削除される写真、およびそこへの行き方に関するすべての情報が記載されたデジタル文書を持っていることに相当します。家に入ると、センタウのエコノミールームとセントジュガーデンビュールームの2部屋があり、どちらもドアに鍵の束がぶら下がっており、部屋の鍵と建物のドアの鍵の2つの鍵がついています。離れるときは必ず元の場所に戻してください。このページには家の中を移動する方法を説明するウェルカムビデオと、すでに回答されている最も一般的な質問もすべて掲載されています。ぜひビデオポータル www.mi-tu.it をご覧ください。このポータルにはミラノ、記念碑、礼拝所、ディスコ、パブ、ワイナリー、ギャラリー、美術館、ショップ、公園、プール、伝統、歴史、有名人、音楽、スポーツ、小旅行、食べ物など、滞在中に役立つ情報が満載です。良いご滞在をお祈りいたします。当ホテルをお選びいただきありがとうございます。ミラノのフロリスゲストハウスのスタッフからのキスとハグ。